い、皆さんこんにちは。最近困ったこといっぱいありましてね、もう歯の問題一番大きいんだけど、うん、それ以外にもね、やっぱり困ったことがあります。今日ヤシの木の葉っぱ落ちてきてさ、あーヤシの木怖いですね。ちょっと今年見たらさ、でっかい葉っぱが落ちてきて、それも困ったもんだよね。当たったら大変だもんね。危ないんだ。はい、そんなわけでございまして、なんとか小林さんも、帰国しました、はい、というね、ことで、もうなんだろう、ほっとしてる、安堵してると怒られちゃうから、ちょっと違うね、ちょっとね、はい、そんなような困ったみゆちゃんですね、変なこと言ってますけど、そんな、困った時の神頼みでございまして、はい、どんな話になるか分かりませんが、はい、今回はね、ちょっと楽しくいってみましょう、はい、でみゆちゃんも困ったこと言ってほしいんだよね、少しね、なんかね、いろいろあると思いますから、はい、しゅうとくんも今いろいろ困ってます、私も困ってます、ね、みんなみゆちゃんは困ってないかな、あんまりね、小林さんも困ってますということで、何があるか分かりませんけど、行ってみたいと思います。よろしいですか。それでは困った時の、はい、神頼みでした、はい、なんか車がね、うん、ちょっと汚れちゃってね、うん、そうだね、ちょっと気になってて、あーなんか綺麗にどっかで洗わなきゃいけないなと思ったね、はい、昨日大雨かぶって綺麗になってね、うん、ね、うん、まあ、困ったじゃないね、困ってねえじゃないよ、助かった話じゃないか、それ、うん、でもさ、やっぱり雨で綺麗になるってことはどういうことなんだろう、ロスの雨は綺麗だってことなのかな、なのかな、だって普通さ、雨だと変なまだらができちゃったりするじゃん、うん、なんか綺麗になったね、ほんとね、ほんと綺麗になったよ、不思議だ、浸水したみたいに綺麗になって、うん、そうそうそう、やったと思って、うん、雨もなかなか捨てたもんじゃないってことですね、やっぱね、うん、あとロサンゼルス川っていうね、すごく広い川の、はいはい、うん、真ん中に細い溝があって、いつもそこにしか水ないのに、そうなんだよね、うん、雨の後はすごい溢れてる、すごいね、すごい、どれだけ水はけが悪いんだろう、なかなかない、うん、ああいう、そんな感じですね。他の国だとあんま見ないね。でもこれだけ都会で、うん、これだけ砂漠ってのはね、まさかドバイじゃあるまいし、ね、ベガスじゃあるまいしってことで、うんうん、まあそんなわけで気象の問題もありますけどね、はい、まず最初に困った話、今週の困った話みたいなんで、はい、一番でっかいのは、うん、歯ですよ、やっぱり、ああ歯飛ばずになっちゃった、ね、そう、歯がね、ダメになって、歯って言ったら普通の歯じゃないんですよ、入れ歯だよ、うん、入れ歯が割れちゃって、それでショーをやらなきゃいけなかったね。それで調子に乗ってきて、へえ元気とか言ってると歯がプルッと飛び出んなっちゃってさやべっ、口の中でね、ポリデントみたいなので止めてたんだけど、アメリカ用のね、それがね、ポロッていっちゃうんだよ。って慌てて、やべ、この人は本当飛ぶなと。ね、前にいるなんか素敵な女性のね、顔にね、ヘルバがペトッとポリデントついたら大変なことになっちゃうから、ね、後ろ向いてるのに、1枚覚えてとか言って、強引に抜かして、うん、何をやるかマジ決めてないのに。うんうん、その間に一生懸命ね、見ないからみんなで見てって言って、口の中で安定させて大丈夫だなと思ったら振り向いて、いろんな出来事が、さてどうしようだったよ、困難を乗り越えてね、そう、困難の、あとね、食べるものの食べ方も難しくてね、うん、うん、やっぱりその溶けてしまうの、うん、溶けちゃう、あれが、うん、接着剤みたいな、それでね、一つやった、今日ねテストしてやったんだけど、朝ね、うん、口の中に割れた大きい方の奥歯の方のやつを全部入れて、うんうん、そしてその後ポリデントで前を止めたんだ、うん、無理ね、あ、うん、結局歯茎にぴったりしてないで、それって隙間を持って作ってるから、弾力性を、あ、埋めるんだったら相当入れなきゃダメだろうし、うん、ね、相当硬いもんじゃなくてダメだって感じがしたね、カチカチ、うん、まあそんなわけで今週は入れ歯に悩まされましたよ、うんうん、もう満身創痍だよね、目も調子悪かったしね、目は今なんとか少し治ったのかなって感じなんだけど、うん、無理しないって形で、うん、コンタクトを入れない習慣ができちゃったんですけどね、そこの最中は入れざるを得ないから、うん、入れましたけど、みゆ、うん、ちゃんはじゃああと困ったことないの、困ったことあるかな、うん、こっちはね、あとね、北欧の売り上げが悪すぎて困ったな、あ、こんなに悪いんだなっ って小林とね、シュートと2人を満を持して行ったんだけど、うん、ね、残念ながら、2人で行って赤字になった、やっぱり人数だったのかな、集まる、いやー、まあ、それもあるんだけどさ、まあ、これはね、シビアな話になっちゃうんだけど、俺だったら最初のリサーチとかそういうところからもう全然違うし、やり方が、うん、だから俺だったらないんだよ、うん、やっぱり最初に事前に調べるってことが大事で、うんうん、やっぱりあと B 案 C 案っていうのを持ってないっていうのがね、いっぱい多くて、うん、これはちょっとマジでまあしょうがないけどね、うん、やっぱり小林とシュートで負けたんだったら仕方がないっていうのが本心だよね、うんうん、まあ2人でやっていってすごい成果を上げてくる可能性もあるんだから、うん、まあ良いでしょうっていうことで、うんうん、な形ですよ、うん、みゆちゃんでもあんまり困ってないね、それほど、ね、あ、荷物届かなかったね、なかなかね、そうなんだ、ようやく届いたけど、ワックスですよ、うんうん、これは助かったね、届いてくれて ね、うん、もう届かないとどうしようと思ってたから、うん、なんでかわかんないんだけど、うん、1日で届きますよって注文したのに1週間かかった、なんだったんだろうね、1週間丸々かかったでしょ、1週間だよ、うん、びっくりしたね、うん、あれね、うん、
なんかバカにしてるなって感じましたよね、うん、ちょっとね、うん、おかしな ね, そうだね、うん、でもその程度だったら大して困ってないよな、まあ、そうね、うん、でもちょっと前になるけどね、うん、私ね DMV って5時間待ったね、はいはいはい、あれ困ったね、あれはひどいね、あの、うん、免許でしょ、そう更新ね、あのね、だからねアメリカって本当ね段取りの悪さ、すごい、何があんな時間食うんだろうと思わない、しかもそれで免許をもらえるわけじゃないんだよ、だ全然来ないでしょ、4週間ぐらい感じあれかかる、うん、日本だったらね、ほんの2時間で全部終わって全部免許もらって、ね、うん、もうあの私が行った日って今年ほらもう免許ね、うん、更新1月の時しなきゃいけなくて行って、すっごい、あれ何年に1回更新なの、あれ免許って5年なんだけど、うん、私ほら3月とか4月にはいられないから、うんうん、早めにやっといたってこと、そう、お正月の帰ったうちにやっとかないともう切れちゃうから、あ、日本のね、うん、アメリカは何年なの、あのね、うん、ビザとかいろんなその人によって違うみたいで、うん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 、私の I-20 とかそういうのね、だから1年ごとだね、うん、1年ごとか、じゃあ結構忙しいな、うん、それはな、忙しい、まあしょうがないね、しかも来ないしね、うん、5時間待たされるし、その免許来ないし、ね、何曜日ぐらいに行ったんだっけ、あれ月曜日に行っちゃった、ね、それでだったらどう、まあ、月曜日はいいのかな、わかんないけどね、何曜日が空いてるかってのはちょっと分かんないかな、半ばの日が空いてたのかもしれないけど、まあそうだね、段取り的にその日が一番都合が良かった、まあでもアメリカの免許ですからね、これ大事なもんだから、まあね、やっぱ欲しいったらね、確かに身分証明としては強いから、ね、すごいもんですよ、免許証持ってれば、うん、はい免許証打ったら入ってよ、ね、そうね、日本の免許証、はい日本の免許証ってやんなきゃいけないんだから、うん、写真も入ってる、そうなんですよ、あの、うん、証明書なんだけど、まあでもね、その程度だったら困ったこといいですよね、うん、まあとにかくこれからまだまだ困んなきゃいけないことがたくさんあって、そうかもね、いやー俺もね、ビザ更新とかいろんなものがあるじゃない、お金もかかるし何にもかかるしね、すごく大変なんだよ、お金ちょうだいみんな、分かんないでもさ、ね、前にさアメリカでさ、うん、なんていうの、もう車乗れないから歩いて通うって言ったら寄付金集まっちゃった人いたでしょ、あああったんですよね、すごいよね、うん、なんかどういうわけだかね、うん、すごいそういう感覚、いやまあ本当にね、なんかアメリカってちょっとよく分かんなくて、うん、コマーシャルによっては全然もう違うようなね、お金が集まったり結果しちゃうんだよ ね, ね、うん、日本はちょっと部屋がね、そういうことね、うん、やっぱ国柄ってのあるよ、自分で頑張れよって言われちゃうよね、うん、まあでも裏の方にあの映る話なんだけど、これ全然全く関係ないんだけど、うん、IS 困ったもんだね、あれイスラム、あの偽イスラム国、うん、あれも非常に困ったことで、あの何が困るって、やっぱりマスコミの、ね、行動が困るね、これ裏でやろうかなって感じだけど、うだ、ね、うん、まあでもね、本当にいろいろ困るながらもね、天気の方は最近は雨が降ったり、乾いたり、うんうん、いい感じですよ、そうだね、うん、まあ、日本がね、いっぱいね雪が降ったりはものすごく暑くなったりとかね、いろいろ異常なんで、うん、でニューヨークの方はすごい雪と寒さで、みたいね、うん、まあみんな背中異常ですね、昨日なんか、ね、ブライアンのお兄さんが向こうに住んでる、ね、そうそう、ブラギアンギリスのね、写真見せてくれて、写真見せてもらった、なんか変な得体の知れない写真だったけど雪が積もったらしい、わけわかんない、ブライアンギリス引っ越してきちゃったし、こっちに引っ越してきたね、なんだあんな大きなさ、レドンドキャッスルってね、彼ね、すっごい家住んでたんだよ、そうみたい、ね、あのキャッスルと同じぐらいの大きさがあるようなさ、お家に住んでて、それこそね、まあキャッスルは地下が充実してるけど、少なくとも上乗せぐらいは全部同じぐらいで、レドンドキャッスルって言われて100人のパーティーができたの、あそうで、そんなとこに住んでたのになぜか知らないけど、鹿毛に越してきたの、でなんか目覚めたんだろうね、うん、犬2匹とあとワンルームだって1600ドル、何があったんだろうね、売りに出してるって、買う人いますか、安く買えますか、直すんだろうね、うちがね、まあそんな形でね、はい、今のキャッスルは、うん、キャッスルっていうかね、このハリウッドの方はなかなか悪い雰囲気じゃありません、ね、いつものことながらね、必ず雨が降るアワードの日とかね、アカデミー賞とか、うん、なんかイベントの時に雨降るんだよね、なぜか当たりね、うん、バッティング去年もそうだったし、そうでもちょっとね、たまにこれぐらいのペースでね、雨が降るのは悪くないかな、でもイベントの日に降るってすごいよねでもさ、おかしいのはさ、アメリカのこのさ、ハリウッドのやつらとかさ、ロスのやつらって雨降らないこと分かってるから、うん、傘持ってないんだよ、ほとんどだね、雨が降るとみんなパニックになってね、電話で車呼んで大騒ぎしてる、あそうか、うん、近くのね、やっぱりアパートの人たちもね、みんなそういうような形で、だから混むんだね、うん、そうですよ、雨渋滞、うん、まあいろいろありますけど、なんとかね、小林さんが戻ってくれたので、はい、平穏無事かな分かんないんだけどそんなこと言っちゃいけませんね、うん、はい、まあてなわけでね、キャッスルも終わったし、今週からはサイクロン Z ですよね、サイクロン Z 来る、明日明後日いつだ、ね、金曜日だから、うん、あ金曜日行くのかな、もうそろそろ、うん、それとかいろんなことやらなきゃいけないので、はい、頑張ってね、はい、ハリウッドで頑張って稼ぎたいと思いますので、そうですね、よくわかりませんが、ちょっと頑張んないと、うん、はい、でこの後、あとまだね、あの日本撮りラジオやるかもしれないし、うん、その後ひょっとしたらみゆちゃん、あの忙しいでしょうけど、うん、動画をちょっと撮ってもらうかもしれない、うん、あとクリーニングやんなきゃ、もちろん何時までだっけ、クリーニング、えっとね、
6時か7時。じゃあそれ前後のところまでには全然平気だから、まだね、この時間は3時20何分ですからね、はい、大丈夫だね、まあ、全然大丈夫だよ。だから1時間だけちょうだいって感じですね、と業務連絡をしておりまして、中毒は今キャッスル行ってます。キャッスルに芝刈りに、芝刈りで、みゆちゃんは川に洗濯に、それは分かりませんが、なんで芝刈りに、はい、よく分かりませんけども、ということで時間になってしまいました、はい、また来週どんな困ったことを楽しく話せるか、あんまり困らない方がいいんだけど ね、嬉しいことの神頼みということで、さようならです。じゃあまた ね、時間過ぎなかったです今日は、はい、どうもありがとうサンキュー。この番組はあなたの街のエンターテインメント、ウィザードインがお送りしました。